さびさん、わさびや、わさび、わさびさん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 、お見舞いに来て、しんどいんですけど、わさびや、わさび虫、わさびさん、こっち来て、こっちおいで、こっちおいで、こっちおいで、こっち嫌なの？こっち嫌なん？お見舞いに来てくれないの？